このセッションは、1人一応パッと持って、あの直行に持っていい、あの別に当たらないから。ここでやってほしいのは、緑の輪か、ここスタートします。スタートした上で、あ、もうちょっと前で、うん、それでいい。で、緑のマーカーの時にステップカットを切って当たってほしいっていうのがここの趣旨のところになります。イメージ的にはこういった後に一歩行ってから立ってほしい。立てることでしっかり前に力がつながるっていうところを今回考えてほしいなっていうところです。当たった後必ず、あの、まあ、よく散々言われると思う、必ずドライブ、足を当たった後しっかりドライブしてほしい。少なくとも3歩以上はドライブして、しっかりドライブして、しっかりダンボールするときはボールを絶対自分の下に隠してほしい。これがドライブしてダンボールして戻ってくるとき、めちゃくちゃ戻ってくるじゃん、大げさじゃんって思うじゃん。これ今これでやっても試合中だとこのプレッシャーとかの関係で結局これぐらいしか持ってこない、全然戻ってこれない。だからここの練習ではしっかりプレスした後にしっかりこっちまでボールを戻してほしい。で、じゃあちょっと分かれていこうか。 OK、 まずステップ切る。ステップ切った後しっかり立てる、まっすぐ立てること。で、立てて当たった際はしっかり足をドライブする。ドライブしたら、あのボールしっかり隠して最後ダンボールで戻ってくる。当たり前だよね。じゃあ一回当たり前でやってみよう。やっていこう。ありがとう。あ、ごめんよ。一回一つやってみて。はい、とりあえず今一回やってもらいました。みんなを見せた俺の感想を一つから言うと、まず今ステップ切るって話だった。じゃあこうステップ切りましょうと、こうステップ切って相手をずらしましょうと。じゃあこれなんでずらすか。敵の強いハードタックルからのインパクトをずらすため、まあ理由はいるからでもあるんだよ。で、今俺が言ってるのはしっかり相手のそのタックルのところがしっかりずらせるように、いわゆる特に例えば自分より相手がでかいやつがディフェンスでいて、あのボール持ってキャリー行くのに真正面で行くか、行かないよね。行かざるを得ないシチュエーションというのはもちろんあるかもしれないけど、基本的にはボールを低く構えて相手をずらすっていうのが基本的な道じゃないと、そもそもだって俺だって多分130キロのやつに真正面でこんなぶつかんないし、その絶対こうなるから。アタックの人はまっすぐ当たれるっていうのと、ステップを切れるっていう選択肢を2つ、自分のアタックの選択肢を多く持てば持つほど有利になる。もう当たるしかなかったって言って当たった人と、当たれるしステップも切れるけど当たったっていうのだと結果は一緒だけど全く違ったの。結果としてただ同じ当たっただけど、実際ステップも切れるぞっていうのがあるかないかでディフェンスに迷いが生じる。準備してやらなきゃいけ、やれるっていう選択肢を増やしてほしい。そういう意味で今このカットっていうのを取り入れてる。だそもそも基本的なルールとしてはまっすぐ行ってずらして前に行ってほしいんだ。ただこれがまあもともとあんまそんなカットやってきてない人とかそうかもしれないけど、あんまりこうやってるつもりで何もずれてないとかそういうのあるから、ちょっと今日は大げさでもいいからこういう風にカット切った後最後立てるっていうところをイメージしてほしい。多分みんな大げさにやって初めてちょっと動くっていうぐらいだから、まあ今日はそういう触れんところだからこういうものがあるんだっていう意識でやってほしい。で、最後に一つ、アタックで結局カットを切ってこうやってまっすぐ立てて当たるし、当たるとき、まあ、当然ながら高くいったらやられるよね。じゃあ低くいきましょう。低く当たるっていうところは意識できるんだけど、低く当たりすぎて目線が下に下がっちゃう。目線が下に下がるともうその後足かぎっててもそのままもう倒れるしかないっていう状態になっちゃうから、しっかり低くは当たるんだけど目線はしっかりまっすぐ向いた状態でヒットしてドライブしてほしいっていうところを意識した上でもうやってみよう。 OK、 はい、3、あ、ナイス、ナイス。すぐ戻る、すぐ戻る。そう、ナイス。